あ、ニャース出てました。すいません。ちょっとね、ニャースはね、ゲームが違うので、今日はね、控えめに、していきたいと思っているのですが、不意にね、喉に飼ってるニャースが出たがって出てしまうことがあるんですよ。最近でもね、だいぶね、気は楽になりました。ニャースを隠さなくて済むっていう、このそう、今までね、やっぱり喉に、ニャースを飼っていたのをね、少しこう、頑張って秘めていたので、たまにね、出ちゃうんですよ。無意識で。そうなんですよ。出ちゃうんですよ。無意識で出ちゃうんですよ。喉に飼ってるんですよ、ニャースが。ニャース可愛い、助かる？本当に？特にね、この咳払いとかしようとすると、ニャースがね、出てくるんですよ。わかりますわかんないかそう。そう、ニャースがね、出てこようとするんですよ。この子すぐ出ようとするから。8割ニャースニャース助かる。そうなんです。咳払いが特にニャースがそうちょいちょい出ようとしてくるんですよ。あ、今自分いいんですかみたいな感じで出てこようとするんですよ。ニャース好き？そう、すぐニャースが出ようとする。よいしょ。ニャース ASMR 期待？本当にそれ、本心で期待って言ってます？本心でそれ期待してます？仮にラミーがじゃあちょっと、次の ASMR ニャースでやりますって言ったら、それ来てくれます？怖いもの見たさでも来てくれるんだったらいいですよ。でもニャースの ASMR 何してほしいんですか逆に。耳壊れるで。行く？ニャース限定はさすがに戸惑う。ラミーだって戸惑いますよ。メンバーシップありがとうございます。ニャースの草刈り助かります。にゃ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 ーすかわいいですか？かわいいは本当ですかそれ仕事手につかんくなった。お仕事お疲れ様です。これはニャース。そう、ニャースの歌ね、知らないんですよ。ラミン、そう。そう、これね、ポイントなんですけど、ニャースが勝手に出ちゃうんですけど、特にニャースがすごい好きなわけじゃないので、ニャースについてね、そんな事前情報がないっていう。これね、なかなか、痛い。勉強するべき。名曲なんですか？ラミーちゃんの配信じゃなくてニャースの配信に来てた。違いますよ。ニャースじゃないですよ。ラミーの配信ですよ。